まあいいよ。今度、言って。ガブガブ、はい。ガブガブ、バイキンマンやろうと思います。これは、歯が何本かあって、外れの歯に触ると、噛まれるという。まあ、これ、ミニ四駆のモーターで、まあ、トルクチューンっていうモーターを入れてるんで、まあ、相当、まあ、痛いんですよ。このように、まあ、やめとこう。おー、びっくりした。こういうように今なるんですね。まあ、やりたいと思います。じゃあ、立ち上げるじゃんけんぽい。もう俺の勝ちだから、まあ。これ早いぞ、これは。まあ、早いけど、予想して負けたらまた早いです。じゃあ、俺先行。じゃあ、噛まれない。じゃあ俺か。どっちで噛まれない。